ます。今日はね、2025年の、4月の、15日という今朝の8時に、ね、なってますということで、今日の予定ですけども、まあ普通にバスでね、バンコクとかに帰ろうかなと、パタヤに行こうかなとか今は思ってたんですけども、それじゃ面白くないんで、鉄道でちょっとバンコクに帰るっていう風にしようかなと。鉄道もあんまり乗ったことがないんで、遅くなっても鉄道で行こうかなと思ってます。はい。それで今からはちょっとね、パタヤの展望台じゃないけど、なんかちょっと目渡しのいいとこがあるんで、そこまでグラブで行って、そして駅に寄って、で駅でチケット買ってっていう感じにしようと思います。よろしくお願いします。はい、グラブ読みました。またね、女性のドライバーが来るみたいで、なんか女性率が最近高いです。はい、グラブタクシー、どうも、違うか。この方合ってる。はい、グラブの画像では女性の方だったんですけど、なんかね、男の方が来て、これはシスターだ、妹だみたいな感じでね、言ってもらいました。はい、おそらくね、あそこの目の前に、ある山っていうか、そこにね、目指していくという感じになると思います。はい、どうもありがとうございました。はい、あっという間に着きました。8時26分ということでね、ここから見える展望台がね、すごいビュースポットがあるということで、はい、こちらがね、花王浜ロックファイというね、ビューポイントってね、書いてあります。なんかお猿さんとかがね、いるみたいな感じでね、TG チャンネル見たら、やっぱりいた、猿。はい、猿を見るのは屋久島以来かもしれません。うわ、ちっちゃいな、でもな。ここは何猿なんだろう。ホワヒンザルかな。ホワヒンザル。人が来ても逃げません。はい、ビュースポット来ました。綺麗だけどちょっと木が邪魔だな。綺麗でもちょっと木が邪魔だし、ちょっと暑いな。もっと綺麗っていうイメージがあったんだけどな。よし、暑いとこ行きます。はい、これがね、ホワイヒンの地図ということになりまして、今がね、この山のとこにいるということになってまして、この景色、さっきのとこかな。これね、ということかもしれません。で、駅がここにあって、宿がこの辺かな。この辺りということになってます。で、次にね、駅に寄ってチケット買って、これ駅だよな、これな。駅に行ってチケット、駅じゃないか。ホアランポン駅。ホアランポンじゃないよ。ちょっと駅がわからんな。駅に寄って、帰って、で、昼ご飯食べて、汽車に乗って行くみたいな、そんな感じになると思います。はい、さっきのね、グラブの料金がね、ちょっと高くてね、137という金額でした。なんか37ぐらいでいけるんかなと思ったんだけど、なんかね、ちょっと高くなってました。なんでだろう。はい、こちらがビューポイントということです。ビューポイントが見えてきました。ここが綺麗だ。ここだね、ビューポイントは。うわー、すごい。うわー、ホアヒンから全部見える。ホアヒン来た時は絶対来た方がいいやつだな、ここかな。よっしゃ。いいね。いいね。いいね。はい、おそらくね、駅がね、ここにあるやつかだと思います。あそこに行ってからっていうね、感じになります。で、あそこのね、高い建物、これこそがヒルトンなんじゃないかなと思ってます。はい、それではね、タオ島の方はね、向こうということなんですけど、向こうに行かずに、バンコク方面にね、買います。はい、
展望台行ったんですけど、 TJ チャンネルで見てると展望台とねちょっと違ってるみたいでして、もう一つね展望台が南の方にねあるということでした。そこにもね猿がいたりね、そっちからも眺めも海岸線沿いとかも見えてね、とても綺麗そうでしたね。次来た時はねそっちに行こうかなと思います。はい、お猿さんがたくさんいますね。でもちょっと危険性はないみたいな感じがします。はい、グラブタクシーねまた呼びましたんで、今度はね駅の方に、向かいます。はい、グラブさん来ました。もう来ました。よいしょ、どうもおはようございます。そういう感じで、お願いします。よし、OK。はい、サンキュー。グラブで頑張っておられるね。グラブに僕投資してます。はい、9時6分ですね。フォアヒン駅到着しました。歩いていけないかな。鉄道がある。はい、それね、さっきの、グラブタクシー41バーツということで、その1個前がね、137バーツだったんですけども、なんかね、ちょっとオプションで変なところのやつを読んだので、そうなったんかなみたいな。なんかオプションで早く来る、100バーツ多めに払えば早く来ますよみたいな、そういうオプションを僕はいらないのにそちらに選んだのかなっていう気がします。チップとかではなかったと思います。はい、フォアヒンステーションね到着しました。それではここで切符買えると思うんだけどな。なんかでもすげえちっちゃいな。はい、駅にね到着したんですけど、なんかみんな記念撮影撮っとるんだけどな、人はおらんし、これ昔の駅なんかなあっちか、あれだ、上の駅が新しい、あっちの方なんだ多分な。ということはここは使われないんか、この鉄道は。もしかしたらこの上で来るってこと？そういうことか。はい、グラブタクシーのね多分一番こっちが正しい降り場みたいな感じだと思います。いいね、この駅感いいね。はい、チケット売り場上ってね書いてあります。さてチケット取れるのでしょうか。はい、これはねバンコク行きの時刻表になりますと。はい、あちらは多分下っていく方だな。はい、ということで10時15分かな。はい、解読しました。結局ねこの駅が出発すると、こっちの駅ね、でこの駅を出発する時間がこっちですよと書いてあります。でホアヒンに着く時間がこの時間ですとね。そして着いてから出発する時間がこの時間ですと。でバンコクに着くのがこの時間ということに、ね、なりますと。ですので結局のところこれか、14時45分、これに乗ってこれで帰るという感じになります。はい、チケットはねここで買うみたいです。はい、また拝読しました。これですね、スペシャルエクスプレスとオリジナリーかな、オリジナルってことかな。でスペシャルで買えれば多分エアコンとかがねついてるちょっと高いやつになるんじゃないかなと思います。ですんで14時31分ので帰ってこれで帰ると、それでいけると思います。はい、それでね結局スペシャルのやつがなくて、結局鈍行ってやつかな、それで帰ることになって、でそこでねチケット買おうとしたんですけど、1時間半前じゃないと買えませんよみたいな感じでね言われました。ですので、そういうことということで、これでだんだん分かってきたかなと思います。多分このスペシャルは予約なんだろうなみたいなね。このスペシャルは予約してもう席がないよっていうことでね。ですのでここでちょっと鈍行でね、ちょっと暑いから大変かもしれんけど、そういう思いもちょっとしたことがなかったんでね、せっかくなんでしたいと思います。はい、今ね9時35分になりました。
これからねチャットチャイ市場というところね行こうと思います。さっきバイクで通った時にねなんか市場にぎやかいとこ見えたんで、まあねホアヒンもなかなかまた来るって言ったらあれなんでそこも見とこうかなと思います。でまあ12時がチェックアウトですんで、駅にはね1時ぐらいに行けばいいかなと思うので、そういう流れでね行こうと思います。はい、とりあえずねチャットチャイ市場到着しました。食べるとこはあるかどうかはわからないけど、でも喉が渇いたな。食べてるねでっけえ魚、日本では見たことないようなタイの魚かな、これね。これね、チェンマイの辺食べたことあるんよね。意外にね、これナマズ美味しかったね。ナマズ。いやー、すごいね。新鮮なイカ、エビ。1キロ400だろうな、これな。サバガニみたいな、サバガニみたいな。こっちのね。これこれどんな料理して使うんだろうな、これ、この魚。はい、こっちは乾き物ゾーンに入りました。乾き物ゾーン。いいね、乾き物ゾーンもまた。食べるとこはないか。はい、こちらがね、昨日、ナイトマーケットあったところです。もう全く跡形もなくなってるってね、このタイの昼と夜の違いがまたいい。はい、そちらのねお店でこちらのお菓子ね買いました。25バーツということになってます。親子かな、これは親子っぽいな、なんかな、雰囲気な。4人で。はい、じゃあこれねお菓子いただきます。そこのケーキの中はクリームが入ってるということで、とても美味しいです。まずいきます。はい、喉が渇いたんでね、こちら飲みます。29バーツです。はい、喉が渇きました。美味しい。はい、目の前のね、お店がありますけど、すごい行列とかね、人がお客さんだったんで、ググったらね、このホアイヒンでね、結構古いお店で、結構一番人気店みたいな感じでね、書いてあったんで、ちょっとそこに行ってね、朝ごはんと昼ごはん食べて、ちょっと行こうと思います。はい、すげえ並んでます。活気がいい。料理も美味しいんだと思います。はい、お店の中入ってきました。すっごい活気。やっぱ活気があると人はね、いいね。楽しみです。はい、ミロがね来ました。30バーツということです。はい、オムレツ来ました。豚が入ってるということみたいです。これは真ん中のサイズですね。中サイズにしました。ご飯はちょっといくらか分かりません。はい、オムレツ食べます。何が食べたいかで顔漫画はいいしな、またオムレツかなみたいな。オムレツ、香ばしくて、普通に美味しい。オムレツにオムレツをこれ上にしたらオムライスかな、これ。はい、オムライスができました。だけ何ってもないんだけど。はい、オムレツとねライス、オムライスいただきます。ご飯美味しい。はい、ご愛品楽しかったです。また来ます。は
はい、ごちそうさまでした。なんとね、100バーツでした。ね、安かったです。はい、道すがらのこういうとこですけども、こういうとこからでも多分タオ島とかね、多分行けるんじゃないかなと思います。はい、それではね、ホテルに帰ってゆっくりしてまた12時ぐらいに出ようと思います。はい、10時32分ですね、入ってきました。それではホテルでゆっくりします。こっち行くか。はい、11時54分になりました。それではね、ホテルチェックアウトしますと。ホテルの方はね、本当にホアヒンのウォーキングストリートがね、本当目の前、ここにね、ありまして、夜飲むにはね、最適だったと思います。ちょっと飲めなかったんでね、次来た時は、ここの女の子とかとね、飲みたいかなと思います。それではね、チェックアウトして、近くのスターバックスがあったんでね、そこに行こうと思います。はい、ビンタパートね、また来たいと思います。ここでね、ソンクランしたのは本当にいい思い出でした。本当に。とっても良かったです。ソンクランね、おとついね、させてもらって、いつかまたね、帰っていきたいと思います。はい、ファーヒンにもね、スターバックスあります。まあ、ゆっくりね、させていただこうと思います。はい、スターバックスね、コーヒーがありました。150バーツになります。はい、この景色をね見ながらゆっくりします。そうです。はい、スターバックスね美味しかったです。それではバスじゃないわ。駅にね向かいます。ここは立っちゃうか。はい、さっきね目のコーヒー屋さんね通ったんですけども、30バーツでした。クーラーがねなくて、屋根はあったんだけど、コーヒーをね同じコーヒーを売るんですけども、スターバックスはね5倍違うということで、居心地の良さとかね、クーラー効いてるとか、ソファーがね良かったですってみんなあるんだけどみたいな、なんかねそういう差別化で商売せんといけんのかなと今ふと思いました。はい、ファーヒのね旧鉄道か、そちらに着きました。向こうがね新しいっていうことで、めちゃくちゃ綺麗なんだけどな、ほんと使ってないかな。こそして歩けます。スタンドバイミーみたいですさて、服が誰かの服が置いてある。何の服なんだろう。はい、この線路がね使われてるかどうかみたいな話したんですけど、タイの人に聞いたら新しい駅ができたばっかしでまだ使われているかどうかが分かりませんみたいな感じでね言われてました。だから上は駅はできたけどまだこっちの路線使ってるとか、そういうとこなんかな。でもむちゃくちゃ上で音がしてるから絶対上だと思うけどな。確かにそう言われてみれば新しいといえば全然新しい感じの建物。おそらくここがねなんか正面入り口みたいな感じになってるんで、おそらくこの鉄道っていうかね、ここのところはそう綺麗に整備されて新しくこの駅になるということなんじゃないかなと思います。はい、ちょっとね分かりづらいですけども、262でね行こうということなんですけども、91にねバンコク行きのやつは今日はねキャンセルっていう風に書いてあるんで、出ないと思います。はい、このお兄さんにね手続きしてもらってます。スペシャルのはないですって何回も聞かせてもらいました。やっぱりないですみたいな。はい、チケットね買いました。激安44バーツということでね、はい、これで買えます。はい、プラットフォーム1とね、こっちプラットフォーム2ということにねありますけども、閉まってます。でね、あっちの方も閉まってるんで、時間が来ないと上に上がれないシステムだと思います。は
はいあそこのゲートがね閉まってたんですけど、今放送があってね、多分放送のたびに上に上がるゲートが開くのだと思います。すごい人、すごい人だな。安いからかな。はい、時間が来ました。すごい人が飲みます。やっぱ安い系なんだろうな。44バーツだけね。はい、やっぱりここで出発するんだな。記者来とるの。記者はこれからか。これから。おー、綺麗だな。なんか USJ とかディズニーランドの乗り物みたいな感じだなこれ。楽しみ、すごい。はい、鉄道来ました。すげえ味がある、味がある鉄道。うわー、すごいね。いいね、味がある。すごい味しかない。おっしゃー、乗りましょう。 OK、 入りました。あ、全然座れるわ。よかったです。いいな。よし。いい感じです。はい、扇風機がねぐるぐる回ってます。ただ窓がちょっとねないんで、ちょっとここはちょっと暑い感じにします。弁当が売りに来ています。はい、やっぱエアコンがないんでめちゃくちゃ暑いです。3時間なんで耐えれんこともないかなと思いますけど、なんとか耐えます。はい、そこでね商品の詰め替えをしてるみたいです。冷たい、暑いからね冷たいもんが多分飛ぶように売れるんだと思います。はい、時間がね15時9分、コア品出発します。ということでねちょっと遅れてます。19時半ぐらいまで、3時間ぐらいの鉄道旅になると思います。すごいドアが連結部分にドアが開いたままになってます。はい、ジュース買いました。40バーツです。はい、いただきます。美味しい。暑いから特に美味しいです。はい、動き出したら扇風機もありますし、窓もねあるんで結構風が入ってくるんで全然暑くない。なんかもう灼熱地獄の中でかなと思ったら全然快適です。切符のちゃんとするの検査があります。はい、次の駅でね乗ってきて、座れない人も出てきてます。はい、バンコクに向けて進んでます。はい、バンコクね近づいてきました。今18時47分ということです。はい、4時間ぐらいね乗ってます。結構疲れが出てきたんです。はい、今ね18時56分になりました。あとね20分ぐらいで着くと思いますけど、なんか雨降っとるような気がする。ここは外ですはい、ホアランポン駅ねもうすぐ着きます。いいねこの列車、なんかこんな感じいいね。おお着いた。はい、降りたんですけどね、まだここはホアランポン駅じゃなかったです。もう一個乗ります。はい、結構ね降りました。ここの駅でいいね、鉄道で。ホアランポン駅はもうちょっと先みたいです。はい、到着しそうですけど、今ねホアランポン駅からクルンテープ駅っていうのにねなんか名前が変わっとるみたいな。でも名前というよりはなんか場所が変わったとか、でもホアランポンはまだあるみたいな、なんかねそんな感じで
書いてあったんですけどよくわかりません。ほっと、はい、それではね、バンコク到着しました。ここのでも駅の名前がフアランポン駅ではないんかな。はい、19時20分ね、本当に帝国通りに着きました。乗ってる時間はね結構ね長かったんですけど、まあ結構ねあっという間でした。なんかアトラクションに乗ってる感じがして、はい、向こうからね来まして、ここがね昔ねここからチェンマイので寝台でね行ったことがあります。ここはね昔の多分ホアランポン駅だと思うんですけど、今は使ってないんだろうね。どうなんだろう。まあでも飾ってあるからね、この汽車が。で今は向こうのなったということだね、多分。よし、出口はあっちって書いてあるな。はい、こっちはねホアランポンってね書いてあります。ですのでこっちででもチケットとか買うんだろうな。おー、結構ねこの味があるこの駅なんよね。これが味がホアランポン駅って。チェンマイに行く以来だな。こうなんかバックトゥザフューチャーにできた時計がそんなみたいがあります。はい、バンコクね到着しましたと、まあ4時間半ぐらいか、4時間半ぐらい乗ってた感じがするんですけども、思ったより快適でしたもっとね本当に4時間ぐらい灼熱の中で、乗っているのかなと思ったり、もしかしたら座れないのかなと思ったりはしたんですけども、ずっとね座ってまして、風がね本当に窓とか扉がないところとかから帰ってくるんで、まあ駅に泊まってる時は涼しい暑いんだけど、動き出したらねそうでもなかったみたいな感じがします。44バーツだったかな、もう安かったし、なんとかちょっとしたアトラクションみたいな感じでねいいと思います。はい、ぜひ、味わいたい方はね鉄道で行くのもありなんじゃないかなと思います。はい、雨が降ってます。本当だったらカオさんの方に行こうかなとは思ったんですけども、ちょっと、バイクタクシーとかに乗っていくのはあれかなと思ったりするんで、ちょっと考えます。はい、ホテルのね予約もできましたので、とりあえずホテルにね一回行こうと思います。今時間が19時54分。今までね降らなかったんで、今回がね本格的なしとしと雨だね。はい、Google のね、ナビ通りに行ってますけど、こんな細い道を行ってます。はい、雨はね止んだんですけども、汗がねすごいことになってます。はい、もうすぐでね着きます。はい、20時10分ですね、ホテル到着しました。びしょびしょ。はい、金額はね3000円ぐらいのホテルなんで、ちょっと、いろんなものが置いてあります。まあ寝れればいいですということです。はい、雨で濡れたわけじゃないんですけども汗でソンクラン並みにびちょびちょです。はい、おそらくねさっき見たんですけど2400がバーツで、それが結構3000円ぐらいで、ね、泊まれるんでお得だと思います。はい、今日の夜がね10回ということになってます。はい、部屋に入ってきました。金額がね3704円ということになってまして、なんかちょっと不気味な感じがします。はい、シャワールームは無駄に広いシャワールーム。こんなもんか。で、電気がね、なんか暗い。ここ電気切れとんだな、ここ。あっちが開いてるけど。はい、ベッドもね、なんかここのスペースがあるかなと思って、本当寝れればいいです。Wi-Fi が使えて。はい、ドア開けたらね、バルコニーがありました。バルコニーからの景色はめちゃめちゃ綺麗。うわー、バンコクの夜景が3700円の宿からよく見えます。
いやー、いいね。はい、2025年のね、4月15日終わりますということでね、今日は鉄道で帰ってきまして、ちょっと汗だくになって今シャワー浴びて、それでね、本当ここに宿の近くにね、孫文っていうプーパッポンカレーの有名なお店があったんで、本当今日行きたいかなと思ったんですけども、ちょっと今日はね、もう20時、22時までなんで行けれないんで、まあ、今行ってもギリギリでせかせか食べないといけないんで、明日のね、今日の夜とね、明日の朝を抜いて、昼ご飯をね、食べ行こうかということになりました。なりましたというかね、しました。はい、そういうことで、じゃあね、明日もどこに行くかちょっと決めてないですけども、はい、おやすみなさい。はい、おはようございます。はい、今日ね、2025年の4月の16日になります。はい、今朝のね、8時30分というようになってます。はい、やっぱね、ぐっすり寝ましたと。やっぱりね、もうドミトリーには泊まれません。やっぱりシンガポールのちょっとトラウマがあるんで、うん、最悪個室ということでね、ちょっと贅沢になってます。まあ、45歳になったらね、そのぐらいじゃないといけんかなと思ったりはします。